それでは40メートルエキスパート。50あらへん。いや40なんですよ。ちょうど40ここまで。あ、古田さんちょっと下がってるから40、まあ1、2メートルかもしれないですけど。これの方が安定するんよね。一発でいけるか。おお、当たった。さすが。余裕ですか。まあまあ。まあまあ、50になると、まあ、やっぱさすがに40、50になると少し触れる。うわ、さすがじゃ。命中率何パーぐらいです？ 50%いくかな。うわ、さすがじゃ。これは簡単、古田さんには簡単すぎじゃ。